ちゃんとやれたのかな。先が見えないなんてのは当たり前当たり前の話だから精一杯今日できることを頑張ってみるよ。どうですか今日の天気は。雲の晴れ間も見えるかな。想像もきっとつかないようなことが毎日起きてるはず。1000年経ってさ生きている君と僕は決して交わることはないだろうけど、精一杯頑張ってどっちが幸せになれたか比べっこしたいな。割と自信あるよ。